はい、皆さんこんにちは。プルプルパイナップルということでパイナポーでございます。さあ皆さん、本日もこちらマインクラフトのアスレチックのワールドをやっていきましょう。で、今回なんですけども、プレイするマップの名前、まあ出てるんですが、ドリームインザシーということで、まあ直訳すると海の中の夢ということで、まあ、見てわかる通り海の中にアスレチックができております。いいですよねまあ前回とね、まあ和風のやつをやりました。今回海の中ということで、一応長さが 1000m、 そしてバージョンが 1.12 になっておりますね。そして制作者の方がこの方、バババン、おももちさん。なんか随分スキンが可愛らしいですね。お、お魚っぽくなってるという方ですね。で、一応難易度の方なんですが、初心者からガチ勢まで楽しめるということで、なんでしょうね、初心者もできる、ただガチ勢もできるってことは意外と高いのかなとも思いつつっていう感じですね。しかもこのマップ、まあ、配布されたのがですね、10月の17日ってことで、本当にまだ最近です。このね、ワールド初プレイ実況者になるかもしれないんで、頑張っていきたいところですね。というわけで、まあ、一応注意事項等がありまして、まあ、アスレチックが水中にあるため壁を壊す行為等はまあ禁止ということで、あとボタンを押すと始まってタイマーも同時にスタート。まあ今ちょっとね、試しで一回つけたんで、もうタイム始まってますが、このようにタイムが出ますね。というわけでもう早速やっていきましょう。まあね、まあ、とりあえず押そうあー、カウントダウン来ましたね。で、こっからスタートって感じですかね。まあね、私自身まだ初心者に近いですが、まあもしかしたらいいタイムが出るかもしれないので、やっていきましょう。ほい。で、このマップなんですけど、さっきちょっと見たんですが、ブロックがですね、基本的にガラスでできていて、まあ、このようにね、ちょっと分かりづらいんですよねなんで、こうパッと見て、こうブロックを次どこかなっていうのを探す空間把握能力もかなり必要な感じになるかと思います。そして一個一個のですね、感覚は割とそんなに広いわけじゃないので、まあ、このように失敗しても結構すぐ戻れるような感じになってますね。お人危ない。さあまあ、よし、おっとさあ序盤はね、まあまあそんなに難易度的には難しくないと思うので、まあ、こういかに早くブロックを見つけられるかっていうところだと思いますね。もうこういう感じで、ちょっと速さも意識しつつね、こういう感じで、おいしょ、おいしょ、おいしょ。まあ、場所さえ分かれば、普通のブロックなので、こんな感じですよね。よし。今の場所は、もうそろそろね、私も、今の場所うまかったとかっていうコメントがね、やっぱ欲しいので、欲しいで、まあ、こううまく把握しつつ、まあね、割と簡単なところは止まらずに、よし、いけたらいいなと思いますね。こうで、こう。で、まあ、時々止まっても、で、こっちか。よし。まあ、結局ね、早く行くのももちろん大事なんですが、落ちてしまったらその分ね、やっぱタイムロスにはなるので、おっと。まあ、一番重要なのは落ちないってことだと思うので、落ちるぐらいなら止まって正確に行く方が、まあ、最初のうちは、いいのかな。さあ、ということで、もう結構進んだんじゃないか。意外と、スムーズには進んでますね。今のところ、ただ、特別な仕掛けもなく、普通のブロックが続いておりますね。これが後々変わっていくのか、まあ、この調子がね、ずっと続くのか、まあ、幅がね、広くなるとか、そういう感じなのか、全然わかんないので。よいしょ。OK。で、こっち来て。この赤いブロックはいいね、見やすくて。これ頭ぶつけるな、次。頭をね、やはりぶつけると、ジャンプが出なくなって、低くなってしまうんですね。なんで、こういう時は、ギリギリを狙っていくと。よし。オッケー。この、ちょっと勢いがね、つきすぎてしまう時がありますが、よいしょ。ん？これ届くか？ギリギリだな、多分。さあ、ここに来て少しだけ、ギリギリの、ジャンプが多くなってきたような、ジャンプが出てない、ジャンプじゃない、ダッシュが出てないですね。
まあ、少しねこう幅の広いジャンプが出てきたような気はしますが、まだまだそんなに、ほいしょ待ってよ、この色見にくいですね。こういった方がいいか。ここよしで、このまま行っていいの。おっと、ここに来て新しいブロック、マグマブロックですね。まあ、これは乗ってる間ね、ダメージを受けてしまうので、あのダメージを受ける直前にジャンプとかをしてしまうと、なんかジャンプがうまく出ないんですよね。なので、まあ、ダメージのこう切れてる、切れるところを狙って合わせないといけないので、ちょっとだけタイミングがねあるっていうような。ほいしょ、 OK。 あ今日はちょっとダッシュがね出にくい日かもしれないですね。おいしょおいしょ、 OK。 おっと、ここに来てはしご、ほい、 OK。 まあ割とスムーズ、おっと割とスムーズかな。うん、今のところ。お、ここに来て新しいブロックですね。これはなんだ、ガラスかな。うん、多分ガラスブロックですね。あのガラスの板ガラスですね。なんで一マス分しかないので、まあ、かなり乗るのもあれですし、その後ジャンプするときもちょっとタイミングがずれる可能性があると。まあ、ただ難なく突破、 OK。 おお、今度は普通に板ガラスがちょっと長くなってますが、こっちの方が見やすくていいね。おっまあ、飛び越える方がいいですよね。よいしょ。さ、今のところそんなに大きい詰まりもなく来てますね。さあ、おお、これはさ、今度は板ガラスがなんて言うんでしょうね。お、危ない、横についてますねそして結構連続してなってると、これは難易度が変わってたんじゃないか、もしかするとちょっと今までと違って、うんうん、ちょっと難易度変わったかもしれないですね。まあ、この板ガラス、まあよ、さっきの縦向きだとね、まあまだ楽なんですが、横向きだと、まあ、変な話タイミングが取りづらいんですよね。あの着地もそうですし、ジャンプの場合も一応シフトとか押しながらだと、まあ、落ちはしないんですが、まあ、こんな感じに。で、氷ブロックか。で、あっこか。ふっ、あれ届かない氷ブロックもあの普通に滑るので、ちょっとジャンプのタイミングが取りづらいんですよね。もしかしたら氷ブロックも止まらずに行った方がいいのかな。こうダッシュも出にくいんですよね、氷ブロックの場合だと。なので、もしかすると止まらずにピョンピョンピョンと行った方がいいのかも。おっと今のは違かったねさ、氷ブロックあんまりよく使用とかが分かってないので、普通に多分飛べばいいとは思うんですが、おっとジャンプが、ダッシュが出ない。未だに私ダッシュをダブルキーの2連続講習でやってるせいで、たまにダッシュが出ないですね割り振った方がいいのかなと思いつつも、よいしょよいしょ。さ、ここまでは来れるんですが、おっと届かない。単純に距離が足りてないのか、うん、何かまず操作が間違ってるのか。ちょっとあと何回かやってダメだったら、ちょっといろいろ他の操作を試してみよう。よしよし、氷はどうすればいいんだろうな。お、いけた、よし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 。さあ、なんとか突破。まあ、ちょっと詰まりましたね。そしてこれは何ブロックだったかな、ちょっとあ、説明は多分下に出てると思うので、まあ、ちょっと飛びにくいブロックってことなのかな。うん、なんとなくちょっと。で、これの一応後ろに下がりすぎて、さっきのとこに戻んないようにしよう。さっきのとこだけは戻りたくないんでよしよしよし、こうターンターンって感じで行った方がこのブロックは行きやすいのかもしれないですね。ダッシュができないとかかな、もしかすると。だからこういう感じで行けばいいのか。遠目に着地をしてすぐジャンプすると。おっと、ここに来て階段ブロック。
まあ階段はそんなにいいですかね。まあ、階段ブロックはこうね、1段目と2段目ちょっと高さが違うので、そこさえ気をつければそんなに困らないと思います。よし、え？なんだこれ。あー、そういうことか、びっくりした。こう今度ははしごを渡っていく感じですね。なんかこうサスケみたいだな。サスケのファーストステージのとこだな。よし、さあ 1000m ってどんなもんかな。あの、私が一番最初にやったアスレチックが1200だったんですが、なんかあれは縦長だった関係で移動の距離も長かったんで、割と、あ、よし。スライムジャンプは意外とできる。まあ縦長だった、移動距離もあったんで結構早めに終わったイメージだったんですが、ふっ、よし、エンチャントボン。なんかすごいブロック、すごいエンチャントブロック出てきましたね。まあ普通のブロックと変わんないけど、これ上にブロックがあるのでギリギリのジャンプをしていかないと頭をぶつけてしまうと。 OK、 結構難なく突破したな。おっと、今度あれだ、試験管みたいのがある。ほいほい、よし、いけるかな。いけない。さあさあ、意外といいですね。こうなんかいろんなブロックがその場所ごとになってるんで、やってても楽しいですね。それがアスレチックのいいところですね。こうテーマが毎回、ふっ、よし、おお、今度は金床だ。あれ金床乗れないな。ふっ、ん、金床普通に乗れるよね。おお、なんだこれは。ふっ、あれ乗れないな。普通になんか足りてないのか、ジャンプ。あ、乗れた。おお、え、ちょっと待ってよ。ん、どういうことだ。名前つけてる場合じゃないよな。なんだこれ、なんかブロック見落としたかな。乗って乗って、ん、どういうことだ。ふっ違うよな。なんかあれ、ブロックここまで届くのか。多分あれじゃ罠だな。そういうことか。なんか普通に、よいしょ。ここ来ます。で、ここ来ます。で、ここ来て、ふっ！おー、届くかな？まあ、多分あの金床は多分乗れないので、多分届くんだとは思うんですが、ふっ！あれ？届くか？ちょっと待ってよ。でもこれって移動できないですし、別にはしごみたいな効果もないと思うので、うん、あれ、なんか知らない仕様があるのかな。アスレチックのこうなんか仕様が、あれ、金床ってまさか端っこ乗れる、そういう仕様なのかな。うん、わからぬ。金床って別に端っこのブロック乗れないよね。うん、乗れなさそうだな。取りやすいんで止まらずに行こう。こう来てこう、え、ちょっと調べます。
はい、というわけでちょっと調べてみたんですが、特別仕様はなさそうですね。ということは、ただただ私が下手みたいですね。なんでちょっと多分ただただジャンプが足りてないみたいなので普通に行きます。もしここに行けたら楽なんですよね。でもここにはこれがある。この端っこに乗れればまあ楽なんですが、それができるようには、あ、なるほどね、乗れるんだ。ちょっと待って、ということはこういうことか。あー、なるほど、それはちょっと申し訳ない。で、こっち来て、ちょっと待ってよ。あー、乗れるんだかなとこって、いやー、すいません、これは私の知識不足。あれ、こっから、あれ、こっから再開できるの、なんですか、急に親切というか、全然ゴールじゃなかったな。ちょっと待って。でも大丈夫。もう、かなとこの、仕様を、分かったので、これは今、無敵モードです。あー、そうか。まあ、確かにちょっと隙間あるなとは思ったけど、もうちょっとしっかり調べるべきだったな。いや、過去を悔いるな。おーっと。でも、なんでしょう。ここに来て、また普通の状態に戻りましたね。普通の状態というか、割と特別仕掛けが多いわけじゃなく、おー、スライムブロックだけはミスらない。うん、割とこっからまた挽回できるかもしれない。そう、 1000m ってこう見るとやっぱ長いですね。うん、今何メートルぐらいなんだろう。こう看板出しといてほしいですよね。あの高速道路みたいにゴールまで何メートルみたいな。どっか書いてあるのかな、もしかして。あ、なんだ、普通のスライムブロックか。ちょっと普通のスライムブロックかってなんだ。さあ、こう来て、こう来て、スライムブロックの上ってジャンプできるのかな。え、いや、できないよな。これどう行くんだ。またここに来て、私の知らない仕様が出てきたかもしれない。高いとこから行く場合は、あれなんですが、他にないよ。ということは、こうか。よし。なんでか想像で行けたな。おっと。あ、なんか向こうに見えますね。あれが多分ゴールか。おっと。ダメだ。ゴールが見えて気が緩んでいるな。こう、こう、こう、オッケー、落ち着こう。で、こう、こう、で、こう、オッケー。うわっ、ここに来て、シビアのやつが来ましたね。よし。よし。シビアなもん大好き。で、これやったことあるんですよ。なんか、そっからこのシェーカーボックスっていうのは、まあ、開けるとブロックが上がるんで、開けてすぐ閉めれば、ちょっと高い場所からジャンプができるみたいな。おっと、なるほど、最後だけちょっとマス目多いジャンプですね、これ。まあ大丈夫、今ならいける。よし、4マスだな。ふっ、あ、意外と普通だった。ちょっと待ってよ。で、こう来て、こう。あー、もったいない。あ、気づいたらもう1000秒越してるな。ちなみに今、録画時間が、まあ、調べてた時間も入ってるんですが、25分ですね。いや、アスレチックな。動画、前後編にするわけにいかないので、まあ、一本一本がちょっと長くなりがちですが、よろしくお願いします。私がね、こうスムーズに、毎回アスレチックでも動画が10分ぐらいになるように上手くなりたいですね。そうすると見てる方も見やすい、私も編集が楽、編集する場合もね、編集が楽っていう、素晴らしい。で、私もこう面白くなれるっていう。ちょっとそんなこと言ってる場合じゃない。ふっ、あー、ちょっと待てよ、
これは落ち着いた方がいいな。こう来て、まあ、ここまで普通に来て、ふっ、来た。よし。お、ゴールっぽいのが見えてきたぞ。あー、もったいない。あとはね、金床のような強い仕掛けとかがなければ、あともう少しかな。よし、オッケー、オッケー、オッケー。ん、なんだこれは。普通に上にブロックがあるから大変だよっていうだけかな。こ、おっと、こう来て、おっと、これギリギリですね。上にまたブロックがあるので、ギリギリの。よし、オッケー、オッケー。おっと、これはこういうことか。オッケー、ふっ、よし、オッケー。あ、見えてきた、見えてきた。さて、やっぱアスレチックというのはタイムももちろん大切、まあ、もちろんね、タイムがついてるってことは、まあ、タイムでね競ったりすることもあるんですが、やはり最後までやりきるのが大事。マラソンと一緒、1位2位も大事。ただまあ最後まで諦めずに走り抜くことも大事。私も実況をね、今日撮り始めてから、まあ、蚊の男のとこでやめようと思いました、うん、すいません、仕様が分かんないんでやめますって言おうとも思いました、まあ、ただここまで頑張ってゴールする感動をお送りできればなと思い、まあ、いい風に終わろうと思ったのにな。ちょっと待ってよ。でも大丈夫、もうゴールは見えた。こう来て、こう来て、こう来て。あ、ちょっと待ってよ。最後の最後で閉まらんな。こう来て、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 こうで、こうで、こう、よし。はい、というわけで皆さん、ありがとうございました。というわけで、タイムの方ですが、1329秒ですね。これを分に直すと、こちら、バン。ということで、まあ、結構かかりましたね。まあ、多分、録画時間と大体一緒は25分ぐらいになってるかな。はい、というわけで皆さん、いかがだったでしょうか。いや、まあね、結構今回もかかっちゃったね。まあ今回のこのワールドの、まあちょっと感想なんですけども、まず前提として、まあ直線で、で、かつ、まあステージによって、こう、テーマがね、ちょっと変わってたりしてたのが、まあやってて飽きなかったです。まあね、金床がもちろんあったり、こう上にブロックがあったりと、まあその短い短い中間と中間の間でテーマがしっかり決まってて、やってても楽しかったですね。そして、まあ、海の中にいるので、まあ、私今回ちょっと初期のテクスチャーを使ってるわけなんですけども、まあ、例えばテクスチャーを変えてね、ガラスがすごい綺麗な、まあモッドって言った方がいいのかな、があるんですけど、あれですね、テクスチャーでいいのかな、リソースパックって言った方がいいのかな、まあがあるんですけど、それを使うと多分すごい綺麗だと思うんですよ。まあもちろんちょっと重たくなったりはするとは思うんですが、なんでもしよかったら皆さんもね、ダウンロードして、まあ本当にまだ新しいやつなんでね、まあ、こう風景も見ながら楽しめたらいいんじゃないかなとも思いましたね。というわけでいかがだったでしょうか。タイムの方はね、なかなかなタイムでしたが、まあ、いいアスレチックの一つとしてぜひ皆さんにもプレイしていただきたいですね。というわけで、制作者の方、作品の詳細等は全部説明文に書いてありますので、もしよかったら皆さんもやってみて、まあ、私のねこのタイムに挑戦してみてください。タイムが出た方はコメントなり、ツイッターの DM なりで教えていただければ、私が嬉しいです。というわけで、今回もご視聴の方ありがとうございました。また、次回も、海部ワールド関係やっていくと思いますので、もし、やってほしいものとかもあったら、リクエストも受けておりますので、よろしくお願いします。では、皆さん、また次回の動画の方でお会いしましょう。バイバイ。